皆さんこんにちは。今回は4年に一度私たちの結婚記念日に行った夫婦久々のデートに密着動画。犬にお留守番をしてもらい、初めての犬ぞり体験ではハプニングが満載。これまで話してこなかったエピソードや夫婦円満の秘訣も大公開です。ぜひ最後までご覧ください。この日は2月29日、結婚して丸8年、今夜はデートに行きたいと思います。じゃーん、準備ができました。 Are you ready? Almost. 今日はちょっとおしゃれをして、デートに行きたいと思います。 Yes, let's go. Let's go. 今からルレオに行ってヨハンさんと結婚式記念日デートをしたいと思います。 It's gonna be nice. ね、Go shopping, eat some nice food、and watch a movie. Yeah, nice. なので今からちょうど8時間ぐらいデートをするということで、ワンコたちは家でお留守番です。社内で結婚した当初のことを振り返ります。 So when we got married, we were very young. 私たちが結婚した時は、私がまだ21歳、大学3年生で、ヨハンさんもなんとか日本で暮らしていけるように、日本語学校に通いながら仕事を探したりっていうところで、本当に8年後、なんか2人で、あの時いろいろ将来のこと考えたけど、まさかこの北スウェーデンで私がこうやって YouTube をしていてっていうのは全く思わなかったです。Our plan at that point was very unformulated, I think.、Like, we wanted to go to Sweden so I could study at university.、But I think we hadn't even thought of that yet when we got married. Do you have any reason we got married on 29th of February? I think what we were thinking was, it just happened to be the leap year when we wanted to get married, and we、thought it would be kind of fun.Yeah. A fun way of doing a bit extra, so、you can do normal dates on the years in between, and then、on the actual four-year anniversary, we could do something bigger. Yeah. 4年前、なんか初めての1回目の2月29日はキルナに行ったよね。The Ice Hotel? Yeah, Ice Hotel. We had a tour.、we didn't spend a night. We、had to come back because we had a Brian.ほぼ丸1日ブライアンを預けて、車で6時間ぐらい、 5時間ぐらいかな、かけてキルナに行って、でも本当にいい思い出になりました。 So we didn't really stay for long when we were at the Ice Hotel, right? No, only had a tour. We had a tour and we went around, took some pictures. Yeah, we were both students, so none of us were rich. So we could afford doing a tour, but we couldn't afford staying the ice hotel. Yeah. So it was a day trip. で、4年後何してるかなって、全然その時もまだ2020年 Was it 2020? Yeah, must have been. その時はまだ全然、ヨハンもまだ仕事始めてなかったし、私もどうしようかなって思ってる時だったから、本当に今こうやってね、家を買って、でジェマも迎えて、こういう暮らしができてるって思いもしなかったから、なんか嬉しいなと改めて思います。話をまとめると、2015年に東京で出会い、2016年に結婚、2017年にスウェーデンに移住し、ヨハンが大学に進学。当初は3年から5年ほど住むくらいの軽いお試し移住のつもりだったんですが、2020年にパンデミックになり、私が一度日本に戻ったりもしたんですが、結局いろいろプランが変わって、私はスウェーデンに戻ってきたことをきっかけにフリーランス登録をし、個人事業主に。ヨハンも素敵なご縁があり、アカデミックの道へ進むことになりました。 So are you happy now? Am I happy now? Yeah. Yes. How do you feel about your life right now? I think both of our lives have gone very well now. Yeah. We're definitely on a good trajectory. Yeah.Going to where we wanna be. ヨハンが予約してくれたディナーの時間まで1時間ちょっとあるので、まずは少しだけお買い物をすることに。ということで、1軒目はジャジャン、ラーゲルハウスです。あんまり時間がないので、急いでくるくるくるってチェックしたいと思います。店頭に置いてあったこのコーナー、
Posk. Easter. Already. ねえ、かわいい。見て。卵みたい。ほう。That's so cute. Chocolate. Yeah. めちゃくちゃかわいい。このなんていうの、パステルカラーがさ、めちゃくちゃかわいい。これとか。見て。かわいくない？うさぎの。No. Candle. Candle.I love it! ここにいっぱいお菓子を詰めてこれを隠すんだよね、うん、でトレジャーハントするんだよね。そうそう、宝探し。おお、見てかわいい。グロポスキイースターおめでとうって。このラーゲルハウスというお店はスウェーデン発祥のインテリアショップで、かわいい小物やお土産にもぴったりな北欧雑貨がかなりお手頃な価格で売っているので、スウェーデンに旅行される方にはぜひおすすめしたいお店です。結構何でも売ってる。すごいシンプルだけどさ、買いやすいノートとか。よく私もここら辺で文房具買ったりしてます。ね、これ買おうかな。ね、可愛くない？ Good job。 もしさ、ここにスウェーデンに旅行に来る人がいたら、ここの雑貨屋さんおすすめです。なんかいろいろさ、可愛いのが置いてあるの。色も可愛いし、ほら、お菓子とかめっちゃかわいい。季節に合わせて、今はイースターが売ってあるけど、クリスマスだったらすっごいクリスマスカラーになってすごいかわいいです。ザリガニパーティー用の飾りや、夏至祭にクリスマス、イースターなど、北欧の季節感がすごくわかるかわいい新商品が毎年出てくるので、街へお出かけの時は必ず寄りたくなるお店のご紹介でした。ということで、次はヨハンさんのジーンズを買いに行きたいと思います。うん、Wow, it's so wet here. So wet outside. Not very nice. 確かに雪が積もっていたり濡れている部分もあるんですが、私たちが歩いている歩道には一切雪が積もっていないのがお分かりいただけますか？これは毎日お店の人たちが頑張って雪かきをしているからというわけではなく、歩道の下には熱の管が通っていて常に道路を温めてくれているからなんです。北スウェーデンは1年のうち半年間は雪かきをしながら暮らすエリアなので、こうやって歩く道が乾燥しているだけでツルツル滑る心配がないので最高だなと思います。ということで、次のお店に到着です。あ、あそこじゃん。ジーンズ、ほら、ゲットセカンドフロア。あ、目の前です。ハロー。Do you want me to film you?Maybe. スウェーデンと日本では働き方の違いはありますかという質問を最近いただいたんですが、残業しなかったり有給休暇をまとめて6週間取るみたいな大きな違いももちろんあるんですが、私が何気に一番驚いたのは働く時の服装のカジュアルさ。スウェーデンではどんなに大きくて有名な企業でもスーツやジャケットを着なきゃいけないという職場はかなり少ないみたいで、ピアスも髪の色もタトゥーも人それぞれだし、メイクをするかしないかも本当にその人によるという感じで、ジーンズに T シャツで出勤することも全くおかしくありません。Do you want to try? Yes. I do want to try. Yeah, it's there. Yeah, okay. カジュアルなのは服装の他にもあって、スウェーデンでは学校でも職場でも誰のこともファーストネームで呼び合うのが普通なので、自分の上司や先生、相手が社長でも肩書きやその人の名字ではなく、夏子、レベッカ、ヨハン、サトシみたいな目上の人にもめちゃくちゃカジュアルに下の名前で呼ぶことになります。あと敬語らしい敬語もないので、話す時もかなりフラットな関係だなと感じることができて、それが面白いなと思いました。ヨハンさん、あそこに見える。What a parliament. Nice. So you're gonna pay now?Yes. Nice. I'm gonna go and pay. よかったね。普段だと実店舗に来てお買い物をすることは少ないんですが、今回はヨハンがクリスマスにギフトカードをプレゼントしてもらったみたいで、いろいろ試してお気に入りのジーンズに出会えてすごく嬉しそうでした。Good to get a pair of new jeans. Yeah. Congrats. Quality. ディナーの予約の時間が迫っていたので、次はホテルのレストランへ向かいますよ。Let's try to find Nine. Yeah. 1年前の結婚記念日には
ピテオにあるクストホテルの13階のレストランへお邪魔したんですが、今回はルレオのクラリオンホテルにある最上階のレストランへお邪魔します。 I think Oh, restaurant 9, this way. なんかすごくない？すごい雪が。It's a bit unfortunate. You don't get the view. ね。あ？Yeah, thank you. Wow. Thank you. じゃあプロセッコ飲みます。Cheers. This looks nice. It's very fancy.ヨハンが前菜に選んだのはシャルキュトリーというおしゃれな名前のメニュー。ハムやサラミ、チーズに甘いマーマレードなどが入っていて、クラッカーと一緒にいただきます。おいしい。私はこちらのタルタルをいただきます。なんかメニューも持っていかれちゃったからちょっと何かわかんないんですけど、美味しそう。すごい美味しそう。うん。どう？うん。I never dare doing tartar。美味しい。なんかピクルスとか入ってて、なんかハンバーガー食べてるみたい。Yeah。美味しい。Do you wanna try?No, I don't. Actually, I'm kind of scared of tartar. 次のお料理が来るまでちょっと画角が変だったんですが、生肉が苦手なヨハンさんも一口だけタルタルステーキいただいてみるそうです。Yeah, that kind of tastes like burger. Yeah. So tartar is how fancy people eat burgers. Yeah. I should buy the alcohol one. こうやって夜にレストランで外食するっていうのは年に1回あるかないかなんですが、だいたいいつも話し合いをして、今回はどっちがお酒を飲むかというターンを決めています。せっかくそのしゃぶりまま、うん、次はメイン料理をいただきます。すごい。 This looks really nice. 暗い。 It's so dark, but it's dark. わー、すごい。めっちゃ香りがすごい。なんだろう、なんか、なんていうの、ビーフシチューみたいな匂いがする。 I have no idea what everything is, but it looks nice. It looks very nice. ね。スウェーデンではおしゃれな店であればあるほど照明が暗いので、あまりちゃんと見えていないまま料理をお口に運ぶことも多いんです。これは deers, right?Yeah. Swedish deers. Yep. Wow, oh, soft. I think it's like rare, medium. Yeah. Medium rare. Yeah, minus two. Itadakimasu. Itadakimasu. Dou? Oishii? It tastes like deer. Very strong taste. Mm.Too strong? Mm-hmm. You have potatoes too. I think it's puree. Oh, okay. Like fried puree? どう? Oishii. Oishii. ムースだ。うん。チーズが入ったムースだ。なんか、これさ、deer じゃん? Uh-huh. ちょっとなんか草食べてるみたいな味するかも。In a good way. Okay. なんか草食動物って感じの味がする。全然ビーフとか違う味がする。もう一回食べちゃう。うん、柔らかい。美味しい。最高。めっちゃ、yeah. めっちゃおしゃれな味する。 You also wanna eat, huh? Yeah, I also wanna eat mine. お次はヨハンさんのステーキ料理。この小さなお鍋に入っているのがベアルネーズソース。フランスの伝統的なステーキソースで、スウェーデンでもお肉料理に必ず合わせる大人気のソース。まずはお肉にかかっている赤ワインのグレービーソースと一緒にいただきます。おいしい。 Yeah. Yeah, it's very nice. Very good. Wow. Do you like the sauce? The sauce is very sweet, I think. Sweet and smoky.
I think that this is probably a crime, but it's also very good. Yeah. Oh, what's this? What's this? Some kind of potato, too.美味しい。美味しい。食べれば食べるほどどんどん新しい食材が出てきて、嬉しいサプライズだらけのメイン料理に大満足でした。食後のデザートも頼み、まずは温かいコーヒーのお酒で乾杯。 Cheers. 乾杯。 あ、ナイス。 プレレンバダル。 わお。 これ何？ これ何？ それは、あ、アイスクリーム。アイスクリーム。カメラ越しに見るとちゃんとアイスクリームに見えるんですが、この時実際には暗くてあまり見えていなくてトマトかと思いました。そしてヨハンさんが頼んだのがこちらのデザートプレート。とここまでいただいたお食事の値段を言い忘れていたんですが、私たちが今食べているデザートがそれぞれ1680円、ヨハンが頼んだ前菜の盛り合わせが2660円で、私が頼んだ前菜のビーフタルタルが2790円、メインコースのお料理がそれぞれ4620円ということで、お食事だけで1万8000円かかる計算です。 Okay. Can I try this one first? Yeah. The drink. どう？うん、美味しい。美味しい。 I love it. It's really good. It's not too sweet. No? The dom...Dom. Something. これ、first time I saw it, I thought it's tomato. Yeah, I thought it was a tomato too. So I had to touch it. It was so cold. Oh, すごい、パリパリ。いただきます。Is it like a sugar top or? Caramelized sugar. Caramelized sugar. So it's like bitter because it's caramelized. Yeah.そしてドリンクの内訳もお話しすると、プロセッコ1杯で1750円、アルコールフリービールが910円、コーヒードリンクが2240円に普通のコーヒーが420円。ということで今回の結婚記念日デートのお食事代は 23,300 円でした。この動画が好評であれば、来年の結婚記念日も動画にできたらいいなと思いますので、チャンネル登録がまだの方がいたら、ぜひよろしくお願いします。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。めっちゃ美味しかった。それでは今からシネマに行きたいと思います。シネマまではもう1分ぐらいだよね。めちゃくちゃ美味しかったし、すごく心が満たされました。You wanna get a drink or something? Yeah.おお、寒い。寒い。2月はね、やっぱり寒いですね。多分今は1度とかだと思うけど、風が吹くからめっちゃ寒く感じる。もう髪がやばい。寒い。イエーイ。そこ、あった。行きましょう。ちなみにスウェーデンで映画のチケットは1枚1800円から2500円ぐらいするんですが、見る映画によってチケット代が変わってきます。そして私たちが今回見る映画は、スウェーデンで2月28日にプレミア公開されたばかりのドゥーンという SF 映画の第2章。それ何サイズ？ M？ This is M size. It's larger than M size. Yeah. Very big. It's larger than my phone's L size. ね。I guess it's supposed to last for a bit long movie, isn't it? Yeah. It's almost a liter. 楽しみだね。映画を鑑賞すること2時間半。あー、すごい。マジ面白かったね。So well filmed. Yeah. It's probably one of my favorite films. Yeah. Lost. Yeah, me too. ということで、あ、運転です。家に帰ります。
Thank you for tonight. See you for tonight. ここまで動画を見てくださっている皆さん、本当にありがとうございます。実はこの動画の最大の見どころはここからなので、最後までゆっくり楽しんでいただけると嬉しいです。ということで、結婚記念日の数日後、例年であればディナーでのお祝いがメインなんですが、4年に一度本当の結婚記念日が来る年には夫婦で何か楽しいことをしようというのを決めているので、今年2024年は私たちが北スウェーデンに引っ越してきてからずっとやってみたかった犬ぞり体験に挑戦したいと思います。ご覧いただけるようにこの日の天候は雪、気温は1度程度で、このアクティビティには私たち夫婦以外にもドイツ人のグループが3名いるので、ソリを合計で2台準備してもらっています。ヨハンはスウェーデン人ですが、南スウェーデン出身なので犬ぞりは初体験。私も彼もドキドキなんですが、まずはソリに乗ってどこに足を置くかなどを教えてもらい、私もソリに乗ったら準備万端です。前のグループが出発したのを見て大興奮のワンちゃん部隊。私たちのソリを引っ張ってくれるのは9匹ですが、無事に出発することはできるのでしょうか。ソリに一番近い2匹のワンちゃんが引っ張り始めると、前のワンちゃんたちにも伝導し、9匹が一斉に走り始めました。わー、2月の半ば頃から一気に北スウェーデンでは気温が上がり、2週間ぐらい雪が溶け続けているので、雪自体がとっても柔らかく、真冬と比べると走りにくいみたいなんです。そして目の前にあるこの木々たちの間を抜けると、私たちが走っているのは、そう、湖の上なんです。あとでちょっと大事件が起こるんですが、ワンちゃん9匹が一生懸命ソリを引っ張ってくれているので、まずは皆さんからいただいた夫婦関係の質問に5つほど答えていきたいと思います。お二人が初めて出会った時の印象と、国際結婚をした時の家族の皆さんの反応も知りたいですということなんですが、私が覚えているのが、彼がまだ日本に来て4ヶ月目ぐらいだったので、まず日本の印象を聞いたり、私もカナダの留学に1ヶ月だけ行ったよみたいなことを頑張って拙い英語で伝えていました。それがもう9年以上前になるんですが、お互いの第一印象は、私はヨハンのことをすごく優しそうと思って、ヨハンは私のことを話しやすそうと思ってくれたみたいです。そして私がヨハンと結婚したいと家族に伝えた時は、あなたの人生だから私たちは応援しますと言ってもらったり、ヨハンの家族に伝えた時は、おめでとう、頑張ってねと背中を押してくれました。動画の前半でもお話ししたように、あの頃2人とも学生で、しかも国際結婚だっていうので、結婚なんて絶対ダメって言われたらどうしようと思うと、怖くて怖くて本当に緊張したのを覚えています。お二人はお互いのどんなところが好きですか？国際結婚の難しさやいいところ、嫁姑問題などお聞きしたいですということなんですが、夏子は好奇心旺盛で冒険家みたいなところがあったり、新しいことにチャレンジできる行動力と思いやりがある性格が好きというふうにヨハンに言ってもらいました。そして私が考えるヨハンの好きなところなんですが、二言で言うと、物事の本質を見極める力とクリエイティブさかなと思います。出会った時から考え方が自由かつ柔軟で、何か問題があったりして困っていても彼に相談するとすごくクリエイティブな解決策を出してくれたり、ヨハンと対話をすると頭がすっきりするので、これまで動画制作でもたくさん助けてきてもらったなと思います。次に国際結婚の難しさというところなんですが、お互いの当たり前を最初から共有しているわけではないので、理解不足から来るすれ違いみたいなのはたまにあると思います。ただ私個人的にはスウェーデンと日本ってとっても相性のいい国だなと思っています。これはヨハンのお父さんに聞いた話で、スウェーデン人と日本人って実は性格がすごく似ていて、
仕事相手としてとても相性がいいみたいなんです。そして私が考える国際結婚のいいところは、お互いに新しい文化を学び合えることかなと思っています。あと嫁姑問題については、スウェーデンって個人主義の考え方が強いからか、実はあまり聞いたことがなくて、私が個人的に感じたのは、家族の中でお嫁さんとかお母さんっていう呼び方がそもそもないので、ヨハンの両親でもおじいちゃんおばあちゃんでも私からはみんなファーストネームで呼ぶので、変に緊張することがないなと思います。そしてここから怒涛のうんちラッシュが始まりました。先ほどもお伝えしたように、この日は気温が1度、それに乗っている私たちは顔に風を浴びるのですごく寒いなと思ったんですが、ソリを引いてくれているアラスカンハスキー犬にとってはこの気温がとっても暑いみたいなんです。何度ぐらいが一番嬉しいですかと聞いたところ、マイナス20度やマイナス30度になると一番嬉しそうというふうに教えてもらいました。私たちが今走っている湖の上には厚い氷が張っていて、その上に1メートルぐらいの雪が積もっている状態。その雪が溶け始めているので、ツアー中盤にこんなことがありました。一瞬カーブを曲がりきれず、ソリが沈んでしまったんですが、実際湖の上に立ってみると雪がシャリシャリで柔らかかったので、ワンコたち本当に頑張っているんだなぁとちょっと感動してしまいました。ちなみに犬ぞりのお値段なんですが、1時間のツアーでお一人様15,000円、夏にご紹介したヘラジカとトナカイに会えるふれあい牧場と合わせて、私たちが心からおすすめしたい北スウェーデンの観光スポットです。連続で走ること30分以上、ここでワンちゃんたちの休憩タイム。休憩中のワンちゃんたちに一匹ずつ挨拶をしようと、ソリから立ち上がります。犬ぞりは配置が大事ということで、どの犬にどのポジションを与えるかをしっかり考えられているみたいです。そして先頭を走るリードドッグのこちらのワンちゃん、あら、You're so pretty。 私たちのソリを引いてくれているこちらのワンちゃんたちはみんな体重が20キロ台ということで、ブライアンよりも軽く、年齢は1歳半から11歳までバラバラとのこと。みんな同じ犬種なのにお顔が全然違って、めちゃくちゃ可愛かったです。わお。ここからまた走り出すんですが、やっぱり雪が重たいみたいで途中で止まったり、また雪に突っ込んでしまったり、ハプニングだらけで本当に楽しい犬ぞり体験となりました。
最後に夫婦円満の秘訣はありますかという質問もいただいていました。私たちは最初出会った時は言葉が通じないと思っていて、私が英語を話せるようになると次は話が通じないと思うことも過去にはありました。でもその中で相手を理解できるように歩み寄ることや、自分が思っている意見や考えはしっかり言葉にして伝えること、お互いの意見や方向性が違うなと思った時は妥協点を話し合うこと、結局はコミュニケーションがどれくらいできているかというのが大切なのかなと思ったりします。皆さんが考える夫婦円満の秘訣というのがあれば、ぜひコメント欄でシェアしてくださると嬉しいです。Hi, Dejima. Yeah, can you smell something different? Do you want to say hi, Brian? Oh, my goodness. What is the smell? What is the smell, huh? Oh, hello. Brian, ただいま. Hello, Brian. Please, what's this? Ow. Hey, crazy girl. Chill out. Chill out.皆さんからいただくコメントに毎回励まされ、動画制作の力になっています。今回のこれが良かったというのがあったら、ぜひコメント欄にお寄せください。それではまた来週皆さんとお会いできるのを楽しみにしています。ヘイドー。 You're so silly, Emma. You're so silly.